気ままにダラダラ。ショーチャンネル。あ、ここだな。ここはタンスの部屋？めちゃくちゃタンスあるけど。中身は、あった。今なかった？あれ？気のせいか？今なんか枯れ草みたいなのあったと思ったんだけど。よ。あれ、なんもない。でも開いたのここだよね。ない。あった。また原子札。はあ。お札がめっちゃ手に入るけど。やっぱ旅館だからこういう札が多いのかな。昔俺も泊まった旅館に札がクソ張ってたことあったけど。そういうところここ。ないぞ。中身何も入ってねえ。じゃあ札だけか。札はゲット。しかしこの札をどこで使うんだ？今んとこどこにも使うところないけど。あ、やっぱ出た。枯れた木。枯れ木？どっかに刺すのかな？今ないぞ、そんなとこ。まあそれか他に空いたところがあるか。下もそろそろ来たんやけどな。いい加減いけんかな。ブーンってなったらいけてない。あれ、これ多分いけてないな。いけてないわ。未だこっちはいけず。どこ行くんだ？こっちはなんもなさそう。隣の部屋にも行けるのか。こっちはもう怖いから札持っちゃってるけど。ほいほいほい。あった。また備え木。なんでこんなに木が手に入るの？今まで使うとこ全然ないですけど。あった。陰陽道入門。何？カタログ？ほい。本書では陰陽師を使う不思議な札を紹介開始する。やっぱそういう本なのかな。なお、本書に書かれた札はどれも素人では手に持つだけで扱えるほど強力なものばかりである。素人でも使えると。で、破言札。見えてならぬものを消し去る札。で、風魔札がいびつなものを封印する札。で、原子札が隠されたものを見えるようにする札。なるほど。じゃあ俺はその2つを持ってんだ。風魔と原子。じゃああともう1個あるはずなの？それがどこだろう。他にも襖が開いたところがあるのか。行ってみるかね。お、また飛ばされた。何なの？あの瞬間は何なの一体。マジやめてくんないかな。謎やな。あの一瞬は一体何なんや。何？市松人形の小さなアピール？いらんねんけど。あれ、ここって開いてた？いや、ここは今まで来てないな。なんだここ。宴会場っぽいね。ご飯食べるところか。けど何もなくない？なんもないな。なんだこれ。市松人形が3体置いてあるけど。何これ。なんかの儀式？これであれか。備え木置けってこと？ほい。けど何も起こらん。
3本刺すの？ほい。あと1本枯れ木しかないけど。あ、刺せない。ダメなんだ。お前らダメか。枯れた木じゃダメか。ってことはもう1本探せっちゅうこと？いいんじゃないの？もう1本は枯れ木で。ちょっと真ん中だけ違う色みたいな。ダメか。しかもこれどかないし。探しに行けってか。どこにあるよ。行ってないところあるかな。なんもないな。なんもねえぞ。ふすま探し行くか。何？どうした？何？お砂糖くれたら通してあげるよ。あ、ここでお砂糖の出番。やっと、あ、消えた。なんで？なんで消えた？あ、この札を持ってるから、こうやって現れるんだ。あ、なるほど。陰陽師のそういうことね。はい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 。これ隠されたものを見えるようにする札。そういうことか。ってことは、ほんなら、もう一個のこれ、風魔を持ってたら、いびつなものを封印してくれるんだ。ああ、なるほど。で、砂糖あるけど、どうしたらいい？これをあげたいんですけど。あげる方法がちょっとわかんない。これ、ポイしたらいい？ほい。おお、ありがとうだって。いえいえ、どういたしまして。じゃあ、これでいけるのかな？多分いけるかな。あ、いけた。おー、いけたいけた。よかった。で、あ、これあれか。女湯で、向こうが男湯。ああ、なるほど。こっちは当然あかんわな。ってことは、ここ行かなきゃしゃあないわな。いやー、マイクラといえど女湯。ちょっと若干遠慮するけど、しょうがない。温泉の効能、肩こり、リウマチ、若返り。若返り？効能で若返りってどうなの？お邪魔します。お風呂場やね。ああ、沸いてる。はい、着水。ああ、いいね。温泉浸かりたいね。真っ暗やけど。けど何もなくないか？使ったはいいものの。なんもないんですけど。いや、ないね。これ？おい、違う、何？はい。入ってます。何もない。こっち外れ？脱衣場にもなんもないわな。なんだよ。男湯は？こっちも肩こり、リウマチ、若返り。仕組みは同じかな？なんもないな。またこれなんか隠されてんのかな？あれ、こっちお湯がねえ。なんだよ、清掃中か？でも隠されたものも特にはないか。やめて。実際こんなんあったら本当にちびるぞ。やめなさい。これがヒントか。温泉の効能、これしかないんやけど。肩こり、リウマチ、若返り。また肩こりわかる。リウマチもわかる。けど若返りって何？多分今予測なんだけど、この枯れた木、これを温泉に何かすれば若返んじゃねえかな。新しい木に。多分そうやと思うんやけど。だってもう行くとこもないし、全部回ったんやけどな。なんもなかったから、多分ここしかないと思うんだけども。さあ、会ってくれよ。
どうなんかな。あ、けどダメか。使って何も起こらん。なんやろ。クリックしてもダメか。投げ入れるのはどうなん。あ、戻った。あー、やっぱそうか。なるほど。確かに若返った。枯れた木が備え木になったけど、そういうことかい。探索の時間返してくれ。はい、久しぶり。戻ってきたよ。よいしょ。ここで最後のラストの一本。はい、はっはっ。どういうこと。なんなん今までの俺の努力よ。ちっちゃったけど。何やってん。おい。なんか無限にされた。俺の頑張り無限にされた。頑張って探索したのに。何。あ、破言札。これ何やったっけ。これの能力。どれや。破言。これか。見えてはならぬものを消し去る。ってことは、これを持ってたら、あの人形たち見えなくなるのか。今日さっき人形ヒント出してたからな。いや、これは持たない方がいいのかな。持ってた方がいいのか。ちょっとわかんないけど。でもこれでどうなったんだろう。一応木は備えたけど出れない。ダメか。札持ってもダメ。じゃあまだ行くとこあんのか。一応回ってみるか。さっき手に入れたからやっぱ破言札持ってないと意味ねえのかな。何も。けど特に何も変わった様子はないよね。ここ全く触れられてないけど。何もないな。ここも仕掛けは何もない。ってなったらキッチン。でもあそこはもう行き終わったと思うんだけど。なんか落ちてる。なんもないね。違うのかな。この札を持ってて本当に意味があんのかな。お化けは全く来なくなったけど、それはそれでなんか寂しいな。何もないぞ。どこ行こうっちゅうの。マジでわからん。あれあった。そういうことかい。なんじゃい。壁が消えんの。これ幻だったの、ここの壁。でも札持ってないと入れねえんだ。そういうことかい。危な。積みかけるわ。ここだったのか。来たー。人形なんかめっちゃ呪われてそうなオーラ出してるけど。こんにちは。どうしたらいいのこれ。消える。じゃあこれでなんか封印できない。怖い。出たい。ここから出たい。気がつくと外はすでに明るくなっていた。あの旅館は人形は結局何だったのか。悩んでいても仕方がない。今晩は悪夢を見ないことを祈って今日も一日頑張ろう。なんじゃそのオチ。頑張ろう。結局なんや、悪い夢見て頑張ろうか。何やってんそれ。オチよ、オチ。
けどそのオチ嫌いじゃない。そのオチ嫌いじゃねえわ。あ、でここがあれか、屋敷の真下か。ああ、なるほど、仕組みね。はあ、なるほどね。笑ってしまったわ、最後のオチ。面白えな。さあ、というわけで、プレイしてきました、ホラー脱出ゲーム、いかがだったでしょうか。いやー、特に前半怖かったな、今回。画面上に浮き出てくるのは本当にびっくりした。声もするし。いやー、怖かった。でもしっかりやりごたえあったね。探索もそうだけど。やっぱ暗闇っていうのがいいな、周りが。あれが面白えや。いやー、今回も楽しんだ。またこういうところがあったらやりたいね。じゃあまた今度機会があったらこういうのをプレイしてみたいと思います。じゃあとりあえず今日はこれで終わり。じゃあまた。バイバーイ。またねー。気ままにダラダラ。ショーチャンネル。